マキタの掃除機。お掃除屋さんになるんですね。任せてよ。はい。ペットボトル。ペットボトルも入ってる。入った。結構これすごいですね。はい、来た。よいしょ。ペットボトルが2つほど。ペットボトルぐらいまでも吸い込むのはすごいですね。君の後ろ歩っていったもん。何でも拾い上げるマキタのこの掃除機らしいです。